どうもありがとうございます。急なお声かけにもかかわらず、こうやって来ていただきまして、また寒い中でお越しいただきましてありがとうございます。実は話の出たというとおかしいですけど、ここで何話そうかなと思って考えてまして、一つ目はそのせっかく考えてきたのでその話をでちょっと今いろんな話をしていただきましたので、それと合わせて少し話をさせていただきたいと思います。で一つは実はやっぱりここも少し活性化ということが多分気になるところだろうなと思ってます。で私ずっと思ってるカナ知事の時からもずっと話をしてるんですけど、国松さんの時もしてたかな、新幹線のね前原駅からすぐ近くじゃないですか。でなかなか新幹線の駅が使われてないなってでせっかく新幹線の駅があるのに使われてないなってすごく残念に思ってたんです。で県の方でそれを結構言ってまして、で滋賀は交通の要所だといつも言われるんですね。でポテンシャルが非常にあると言われているにもかかわらずそれが生かしきれてないっていうのが多分現状だと思います。でその割になんか新しい駅もう一個作ろうかみたいな時あったりとかしてね。でそうじゃなくて今あるものをどう生かしていくのかということをしっかりとやっていかなあかんよねっていう話を、させていただいてました。でぜひともそれなのできちんと使っていきましょうよと。でそれともう一つは今旬の話で北陸新幹線が金沢まで来ました。でこれは非常に関西自体が危惧をしてるんですね。でどちらかというと滋賀ではなくて大阪が一番心配をされてます。今まで北陸圏は全部関西圏だったんですね。で東京から2時間半で特急で実は大阪からも金沢まで2時間半なんです。で今までは関西圏としてずっと北陸だったんですが同じ時間で新幹線が来てしまうと、どんどんと東京の方に一極集中にまたなるんじゃないかという危惧が非常にありまして、でそれをやっぱりもっとなんとかしていかないといけない。でそれだけではなくって滋賀としてもせっかく米原駅があるのでそれをどう生かしていくかっていうのがすごく大事だと思ってるんですね。で、米原駅は最初にできた12駅のうちの一つです。でこの間去年ですねちょうど50周年を迎えてます。オリンピックの直前なんで。でそれでちょうどそれまでも生かしましょうよって話をしてたんですがなかなか動かないんですよ。分かりますよって言いながらなかなか動かなかった。でその前から、ちょうど今の三日月知事が衆議院議員されてた時に交通基本法というのを作られてます。で交通基本法を作られる時に、滋賀のビジョンはどうって聞いた時に平成2年に作ったのがそのまま残ってただけで今のビジョンじゃなかったんですね。なんで、交通基本法もできるので、しっかりと交通ビジョンを作りましょうよということを提案させていただいて、県の方で滋賀交通ビジョンというのができました。でその時に、ぜひとも米原の、北陸新幹線含めてね、米原の新幹線駅を活性化していきましょうよというのをぜひ入れてちょうだいという話を、入れてちょうだいというおかしいけど入れた方がいいですよねという話を、ずっとさせていただいて、少し書き込んでいただいて、プラスアルファ今みたいに北陸新幹線の、開通の問題がある。でそれと、リニアモーターカーという話があります。でリニアは、東京から40分で名古屋に着くんです。すごいでしょ。でそうすると40分で、今のところ、一旦名古屋で止まるという話があります。全線開通ではなくて。でそしたら40分来た後は普通の新幹線乗るはるわけですね。でそしたら米原まで1時間かかるかかからんかで来れるという東京からの県内になるっていうのは今までとは全く違うんですよね。でも一つはできたからといって人が降りる時代ではないです。そしたらじゃあどんな魅力のあるとこやということを一生懸命売り込んであそこ40分で行ったらちょっとあともうちょっとで行ける世界あそこ行きたいねっていうことをどんど
どん取り組みをしてリニアができた時に、ぜひ来たいと言われるところになることが必要じゃないですか。でそれをぜひ頑張りましょうよという話を実は議会の中でもさせていただいてます。でそれともう一つは北陸新幹線今、米原にという話はよく皆さん聞かれてると思うんですけど、これはまだ決まってないんですね。でいろんな事情があって、京都の方を回って長くかかってつながるというのがもともとのルートなんですけども、関西としても非常に危惧を持ってまして、先ほど言ってたみたいに経済効果としては大阪なんです。でそうすると、こんなとこ回したら全然行かないので早く大阪に来てほしい。そうすると、こちらの方にまた経済圏として戻ってくるだろうということで、ただ問題が2つあります、滋賀県としては。で1つは建設費が、3000億、3分の1持たないといけないですね。こう線路の下を買って線路を作って、で全部こう安全に走らさないといけないじゃないですか。でそれ大体確か3000億ぐらい、地元負担新西岸駅欲しいです、滋賀が作ってほしいですって言って請願をした場合はその、作るのの3分の1を持たないといけなくって、確かそれが30億ぐらいだと記憶してます。でそれで、その他に並行在来線って言って今米原から敦賀まで行ってますよね、電化されて、あそこは、新幹線ができたらちょうど並行するじゃないですか、同じところにしますよね。でそうするとその並行在来線が黒字であれば JR がそのまま運営してくれます。でも赤字の路線は JR はもう新幹線作ったからそれを地元で見てちょうだいっていう話になります。でそうすると何が起こるかというと、長浜市とかその関係市とそれと、県と、JR が、3分の1ぐらいかなと思うんですけど、お金を出し合って、運行を全部しないといけないね。でもともと赤字やから切り離さはるので、かなりお金をつぎ込んでいかないといけなくなるんです。でそうするとお金がなくなるとまた便数が減る。そうすると皆さんが使われる JR が本数が減るという悪循環になるんですね。で新幹線の駅が、米原から敦賀までの間に1駅できればまだ意味はありますけれども、できなければ全くの意味がないということになりかねないんですね。なのでそれをなんとか阻止したいということで、ただ滋賀だけが言っててはいけないのでということで、今なっているのは申し合わせ事項ということで、関西広域連合で先ほど言ったみたいに経済効果を関西が一番打撃を受けるんですね。なので関西全域で考えたときにいかに早く、北陸を関西につないでくるかということを、みんなでやりましょうよと。で一つの県じゃなくってみんなまとまって国に要望していきましょうと。でその時に並行在来線を山積化しないでくださいねというのを国に要望を入れましょうというのが一つの、関西広域連合の中の話として、申し合わせをしていただきました。でそれと、建設費用は当然関西の方々が経済効果を、波及効果がかなり大きいというのがはじき出されてますから、ある程度関西広域連合でも負担しましょうという話を申し合わせ事項として、書き込んだ文書を関西広域連合の中で作っていただいて、で、国の方に要請をしているというのが今の段階なんです。でちょうど敦賀までのつながるのは3年早くなりました。なのでぜひ、米原までももっと早くつないでくださいよと、それを、一生懸命国に言いましょうよ、関西広域連合でという話を実は、関西広域連合の議員っていうのは滋賀県から4人選出されてるんです。でありがたいことに今年は私が1人として選ばれましたので、その中で、井戸連合長に質問をして、ぜひもっと早くしたい、その方が関西にとっていいですよね。特に、東南海っていうのが今地震がかなり言われてて、それで何かもしだったら北陸の 3.11 のように全線も、東海道新幹線が動かなくなる可能性もゼロではないので、それであれならば北陸がつながっていれば北陸からそのまま関西にという、路線になるので、これはできうる限り、早く、つなぐのがいいですねという話を実は今させていただいている最中です。
なかなかすぐにはいきませんけれども、関西保育園部としても実はそう思ってますという話はやっぱり、お話しいただいてまして、またみんなで話をしていきましょうというような話になってます。でこういう話がどんどん早くなってくれば、単純に米原駅米原にあるからっていう話ではないと思うんですよ。米原からちょっと来たらもうね、それこそ自転車でも来れるかもしれない、ウォーキングでも来れるかもしれないっていうのが鳥居本やと思うんですよね。で鳥居本のこの街道筋っていうのも見ていただいた時も本当に、昔のうちいっぱい残っていて、お宝発見隊でさまざまなものを発見していただいてて、これをそのまま置いておくのはすごくもったいないと思ってるんですね。で宿場祭りの時も本当に楽しく私は母と一緒に楽しまさせていただいてます。でいろんなことが、お宝いっぱいですので、それをどんどん上手に、アピールしていただく、それが次のことにつながっていくのかなと思って、ぜひそういうことをやっていただいて、新幹線がつながった時にはじゃあぜひ、鳥本に行きたいねって言っていただけるという形になっていくのがすごくいいのかなと。でその取り組みはお宝発見隊とか皆さんがしていただいていることが次につながるんだろうなと思ってます。ぜひ、私もそれを協力させていただきたいと思いますし、そういう希望を持ってね、楽しくワイワイとやるのがいいのかなと。でそれともう一つ、2024年に国体が来るじゃないですか。来た時に両家しておきはるんですよね。でオリンピックは実は、2024年、20年にあるんですね。でオリンピックの翌年は大体経済効果が落ちるっていう、もう観光客も全て落ちるっていうのがもう常なんですけど、ロンドンオリンピックだけは翌年すごく増えてるんです。でそれは何かって言ったら、そこの文化であるとか、それこそそこのお宝であったりとか、そういうのをどんどんどうも市民の方々がアピールされてるようなんですね。来られた方にこんなんありますよ、あんなんありますよ。でそうすると皆さん、今回はスポーツで来てるんだけど、そんなにやったらまたもう一回来ようっていうことで翌年、観光に来られた方が多いということらしいです。なのでそういう取り組みもやっぱり国体に向けてもやれば、また翌年ひょっとしたらね、こんなにええんやったら来てみようっていうことも考えられますし、今外国人観光客もすごく伸びているし、それを目指してもいらっしゃるので、そういうのも多分ここでは多分外国の方すごく喜ばれると思うんですよね。でそういう取り組みを、地道にしていただいている皆さんに感謝しますし、ぜひそうやってつながっていったらいいなと、とっても思っています。ぜひそういうことで私もお役に立てればありがたいと思ってます。これが実はここのことでお話をさせていただこうと思ってた話の一つです。でもう一つは先ほど言っていただいて、そうだなと思ったので、実はね、私ができることは少ないです。本当にできることってあんまりないかもしれないと思ってるんですけど、一つだけね得意なことがあるんです。で私ね、物事知らへんことも多いんですよ。でそうするとね、みんながね、教えたろうって、あんたこれ知らんやろ教えたろうってよう言っていただくんです。そうすると実は一生懸命やってはる人がそこのちょうどいいポイントだけ教えてくれるんですよ。こう本によっても分からへんようなね、実はこういうふうに言われてるんだけど、実は現場はこうなってて、ほんまはこうなると思ったらいいんやねとか、本当はこういうとこで、困ってはるんやねとか、そういうことを結構教えてくださるんです。でそれを聞いて、でまたいろんな、県でもいろんなこと聞いたりとか、いろんなこと調べて全部見ると、なるほどなっていうことがたくさんあるんです、実は。でそういうことを提案させていただくということが結構実は多くって、先ほど言っていただいた高校の問題、とかいうのも、実際は私自体は子供はいないですし、わからないんですけど、現場の方の声であったりとか、お子さんをお持つの方の声であったりとか、いろんな話聞かせていただくと全体的なことがいろいろ見えてきて、これダメなんじゃないのとか、ひょっとしたらと思って数字を取ってみたらもう全然、運動量が狭いとか、
いろんなことが分かってするね。でそういうことをどんどんやっぱりもっと子どもたちのために何をしたらいいのか、地域のために何をしたらいいのかということを具体的な形で提案をして、ぜひ変えていきたいなって思ってます。それは私だけではできへんことなので、また皆さんの知恵とかご意見とかぜひ聞かせていただいて、一緒にワクワクしながらやっていけたらいいなと思ってます。それでまたお力をいただけたらと思っています。で母のことなんですけども、実際81歳でもうすぐ9歳になります。でちょっと物忘れが始まってます。でもとっても不思議で、いろんなとこ行くと元気になるんですね。でいろんな人と喋ると元気になるんですね。で歩いた方がいいよって言うんですけど、歩かないんですよ。でどっか行こうかっていうと、ちょっと行ってみようかなってやっぱ思うんですね。でちょっと桜きれいし行こうかっていうと、ちょっと降りて歩くかっていうと、きれいやし歩こうかっていうと、思った以上に結構歩いてたりとかするんですね。でやっぱり人は楽しみを持ってするのがいいのかなと思ってます。でその時に実は最初はね、母がと思って、一緒に行かなあかんなって思いながら、実は結構イライラしてね、こうあっちせなあかんのにこっちせなあかんのにって、今もう時間ないしどうしようって思って思う時があるんですよ。でそしたら、母が何も言わずに私が運転してた時に「忙しいの帰ろうか帰ろうか」って言うんですよ。でって何も言うてんの何だかんだと親子なんですよね。で何や一生懸命なんかこうどっか行かなあかんと思ってるけど、片や仕事もあるしとか思うと、そのイライラが見えてしまうんですよ。不思議ですよね。であかんなと思って、もう思ったことはこの時間はなかったことにしようってもうこれはこの時間だけ、他のことはもう考えへんって思って、もう何も考えんとこうって思ったら、今度はね自分がすっごい楽しめるようになったんです。でそのうちね、ちょっと今日はちょっとしんどいなと思って、お母さんもちょっとどっか行こうかって言うて、母を出しに行こうと3日ぐらいね、ちょっと気分転換したりとかしてたりとかもちょっとこっそりあるんですけど、実はでもそうやって楽しみながらやるのがいいかなと。である時にね、ちょっと長くなって申し訳ないんですけど、ある時に脳外科のね先生の話を聞いて、脳科学の先生の話を聞いたことがあります。でこの話はもうとっても長く楽しい話がいっぱいあるので、また別の機会にお話をさせていただきたいんですが、そういう時になんでねこんなに疲れた人が多いんやろう。昔ってそんなことなかったと思うんだけど、うつ病の人が多かったりとか、イライラしてる人が多かったりとか、なんでやろうなっていう話をしたんです。そしたらね、その先生がみんなね生命体なんやでって、機械じゃないんやでって。でも最近はみんな人をね機械のように扱わはる。でなんでかって言うたら、仕事する時にあなたはこれをしとけばいいですよって。でこれをすることが後にどうつながって、どうやってみんなに喜んでもらえるかっていうことは関係なく、ただすればいいって言って何をしてるか分からへんけどもずっと続けてる。で自分のやってることが何につながってるのか分からへん。でそういう状態で機械のようにすると、人の脳ってやりたいこと、足崩してくださいね。足崩してください。人って、やりたいことがある時って全然疲れないんです。多分お宝発見体も疲れはらへんやろし、こういうね、いろんなことしていただいてる時もお疲れじゃないと思う。だけど何のためにやってるのか分からへんけど、ずっとやってるっていうのはすごく疲れますよね。でそういうことがうつにつながったりとか、イライラにつながったりとかするんやねっていうことを教えていただいたんです。だから人は意識を持って自分がこれをやることがどう貢献しているのかとか、どういう社会につながっているのかって、誰が喜んでてくれはるのかっていうことが分かると、すごく人は生き生きと暮らしていく。でそれともう一つね、なんかどうも、今例えば水の流れを考えた時に昔はね川のように世の中がとうとうとこう蛇行しながら流れてた。でそれが今はそれこそ消防のホースありますよね。すごい勢いじゃないですか。消防のホースってもう本当にもう飛ばされるかぐらいの勢いなんです。で世の中の流れが速くなってて、消防のホースのように水がビュー
流れてるような気がするっておっしゃったんです。でそうするとね、何が起こってるかというと、同じ時間に同じだけ水の量は流れてるんやけど、すごい勢いで流れてるから、例えば障害者の方々が一生懸命社会に交わろうと思って一生懸命訓練をしてずっと努力してこられた。昔より多分努力した人の数すごく多いと思う。でも結局社会に行った時にそのスピードに乗り切れなくって弾き飛ばされて、もう社会に出るのは嫌っていう話になったりとかも、ね、自信をなくしてしまうっていうような社会が今じゃないかなっておっしゃってたんです。で私がその話聞いた時にね、川の流れのような社会がいいよねって。で川は速いとことね浅瀬と両方あって、それぞれ、魚も、自分の住みどころのいいところに行ってるんですよ。で浅瀬は浅瀬、速いところで速いところで、それでそれぞれみんな自分にふさわしいところにいて、でそれでいろいろ交流をしている。そういう流れが一番いいのにねって。今は全部ホースの中の社会やから誰しもが疲れてしまってるっていう話を聞いて、私もそうよねって言ってたんです。で実はもう一つ気がついたことがあって、母が、ちょっと物忘れが始まった時に川の流れがいいよねって言ってた私が実はホースの生活をしてた。24時間働けますかみたいな。で、そうなってくると母は一緒にいられないんですね。一緒に例えば3箇所回りたい、5箇所回りたいって言ったら20分とかパタパタパタっとして「じゃあね」って言ってこう行くようなとこに行くっていうことを僕してたんですけど、母と一緒にじゃあそれも楽しもうと思った時に、母はやっぱり最初から最後まで言いたいわけですね。コンサートがあったら映画があったら最初から最後まで見たい。でもその誰しも同じで。ということは、今まで5箇所行ってたら2箇所しか行けない可能性があるんですよ。でもやっぱり母と一緒に見ようと思った限りはもう諦めようと、できへんことはできへんと諦めるって言って周りの方に言うたら周りの方がまた優しくて「それでいいじゃん」って言ってくださったので、私はそれでやめることにしました。でそうした時に、本当に、実は母のためではなくって私のためになったんです。でそれがその母と一緒に行く時に、もうこの時間はなかったことにしようって、もう母と一緒にゆっくり行くんやったら行くでもこの時間はなかったにしようって思ったのは、実はこのホースの中の生活から川の生活に戻ろうって決めた瞬間なんですね。でそうやって母と一緒にいさせていただけるようになってから、実は私がイライラしにくくなったんです。でほっとしながら先ほど言ったのでちょっとあそこ行こうかって言って出汁に使いながらでなんか食べて帰ろうか言ったらまあ明日食べて帰ろうかって言ってちょっと怒っていただきながら一緒にいる。でそうやってやっていくことが私にとってもすごく幸せやし、精神的にすごく落ち着くし、で母にとってもいいことやので、そうやってできたらいいなって、で私が議員をしながらそういうこともさせていただいていると、周りの人はそれでええやったらちょっと私もしようかっていう人がどんどん増えていけば、社会は非常に居心地のいいところになると思うんですよ。お母さんのためかもしれないし、お父さんのためかもしれないし、子供のためかもしれない。でもその子供のためと思ってやったことが実は家族全体やったりとか、自分の居心地のいい場所やったりとかいうふうになる。それなのが私はいいかなって思っていて、なので遊びにも行ってるんですけど、それも Facebook に載っけて、こうやって楽しんでますっていうのをみんなになんか見てもらって、それでもええんやねっていう社会になったらいいかなって思ってます。そうすると本当に川のような社会になるんじゃ、川の流れのようなゆったりとした社会になるかなって思いながら、ちょっとこれは言い訳かもしれません。自分が楽しんでるそういうことをちょっとさっき中野さんに言っていただいて思い出しました。実は彼女とは本当にご縁があってね、私は中澤恵子で、今結婚して中村恵子になったんですけど、彼女は、結婚されて相葉恵子さんになったんですけど、中野恵子さんになるんですよ。で恵子の恵も同じなんです。
日も2週間しか違わなくてもう2筋近いだけですね、もう本当にあるんですよ。でもさっきこうお話聞いてながら、私そう思いながらやってたななんて思って、私がそうやってやってたことを友達がそうやって感じて自分もなんかやってみようと思ってくれてるっていうのが私はすごく嬉しくって、今さっきちょっと話してくれたんですけど、そんな思いで、そういう生活になったらいいな、そういう社会になったらいいなと思いながら、これからも制作の方もやっていきたいと思ってます。もう一つ今日いろいろ学させていただいても嬉しいことがたくさんあったんです。でもこれだけはちょっと鳥本の方にご報告をと思って、こういうご縁があるんやと思ってね、鳥本家はちょっと回らさせていただいてたんです。その時もちょっと回したんですけど、で鳥本家はいつも母と宿場祭りであったりとか文化祭であったりとか運動会であったりとかちょこちょこ寄せていただいてるんですけど、お祭りも春祭りもしていただいたりとかねしてるんです。で母にとっては鳥本でこんなとこないねって結構宿場祭りをねすごくやっぱ楽しみにしてるんですよ。でコーヒーいただいたりとかで姉のお友達よとか言ってまたそれはそれで姉とくっつくと楽しかったりするので家族のどこどこっていうのがやっぱり母にとっては嬉しいみたいで。そうやって楽しまさせていただいてるんですけど、ちょっと固有名詞を出してあれなんですけど、今日はつづら町の方回ってたんです。でつづら町って遠いじゃないですか、ここから。でね、行ったらね、農家としてができたら、もう今度もって言われて、一応でもこっちは必死やから行きますよね。田んぼの中一緒から畑の中こみたいで握手したら、いやそんなお世話になってる人がええのに言うてます。で世話全然したことない人でしょ。私見たことない人がね。なんで言わんだろうと思って、いやそんなって言うから、あんなって西川先生のとこ行ってるんやわってで西川先生にお世話になってるんやって西川先生のとこにねポスター貼ってるんやわって言うていただいたんですよ。でも感激しちゃって、こういうつづら町でこんなこと言うていただくなんてもう思いもしなくって、ありがたいな、ご縁ってこういうのがあるんやなって思わさせていただいたんです。でそれともう一つは、フジテックの近くのところちょっと通ってたんです。ちょっとやっぱ畑にいらっしゃったんですよ。でまたどこどこ言うで危ないから今度もええって言われたから行くわけですね。でそしたらなんかそれぞれに「いやあんな知ってるんやわお会いしててね」って言われて「知らんな」と思いながらそしたら「岩松先生知ってるやろ」っていう「あ知ってますお家借りてるんです」って言うしたら鳥居公民館でちょっと木彫りかなんかね岩松先生が講師で来られてたことがあるらしいんですよね。で私らがクラブやってる時にクラブでなんかサークルやってる時に来てもうてたんやと。で自転車しか乗れんのですよ先生。で自転車しか乗れん境に車で送り迎えしてたんやと。でその時ちょっとだけやったけどもその後亡くなられたのでちょっとだけやったんやけど弟子みたいなもんなんやわって。この送り迎えしてる時にわしがもう友達のごく親しい人でなって、中澤さんって人がやってなってよろしく頼むねって言われてたんやって言うていただいたんですよ。でもびっくりしたってこんなご縁あるんかなって。やっぱり彦根の良さってねそういうとこちゃうかなってそう思ってるんです。ちょっとずつのご縁がねつながっていて、人のつながりが本当に生きてる場所でそうやって、みんなで心地よく生きてくるとこなんかなって私はちょっと今日はねとっても感激しまして実はちょうど鳥居元で今日やっていただくのでこれはぜひ皆さんにお伝えしてもありがとうございますということで感謝もこれ込めて皆さんにお伝えしなあかんなと思ってました。そうやってご縁いただいて実は今回ご記名を挑戦させていただきます、13年目になってるんですけども13年やってきてやっと分かったことがね議員は10年過ぎてみると本当にいろんなことを、県の職員さんと町長発し話をしながらやっていくことができると、最近感じてます。多分学校の問題もそうですしいろんなこともやり方であったりとか誰に話をしてどういう、資料を集めてやるかということやったりとかお互いに信頼関係もありますしでやっとそうやって今頑張らさせていただいているというような状況です。でぜひこれからも
コロナのために、また子どもたちもここで大きくなってよかったと思えるようなところになるように、活性化も含めて頑張っていきたいと思っています。そのためには何度か今回課題していただきたいと思います。私もあと3日間一生懸命が走り回りますし、またいろんな出会いをさせていただけることやと思います。